もう暑くてたまんないですね。さっき外出てきたんですけども、汗びちゃびちゃになっちゃって、ちょっとね、こんな格好で申し訳ないんですけど、今日はね、むちゃくちゃ暑いんでちょっとアルプスの話でもしようと思います。皆さんね、アルプスの少女ハイジって知ってると思いますけど、有名なアニメですけれども。もともとスイスの小説が元になってまして、大体同じような話なんですけど、まあそのアニメにするにあたっていろいろ細かい部分変えられたりとかして、私ね別に1974年のハイジアニメ放送当初、まあ当然生まれてませんので、散々いろんなミームみたいな感じでこすられてネタが、教えろクソジジーってよくね、替え歌とか歌ったりとかしてたんですけど、本編見てないんですよね。本編エアプのまま解説記事みたいなの書くの良くないということで、ヨハンナ・シピーリさんって方が書かれたんですけれども、借りてきました、ハイジの原作で。まず一番衝撃的なのが、本当にこのハイジ開いて、最初の方に、恩師実はですね、俺の若い頃はな、飛ばしてたぜ、みたいな。言い方あれですけど、クソ野郎ですね。まずですね、両親は豊かな農場を経営してたんですけど、その財産を酒とギャンブルでほとんど飛ばして、弟はですね、物乞いする羽目になって行方不明になっちゃってます。でその後、行き場がなくなってしばらく行方知れずだったんですけど、ナポリに傭兵として行ってたらしいんですけど、10年ぐらい経っていきなり息子連れて戻ってきて、自分の村で育てようとしたんだけど、誰も引き取ってくれなくて困って。子供はですね、大工になって普通に結婚して、それでハイジが生まれたんですけど、家建ててる時の事故で死んじゃったんですね。で、奥さんもショックでその後すぐに亡くなっちゃって、で、ハイジがデーテっていう自分の母親の妹に引き取られて、で、しばらく育てられてたんですけど、デーテさんちょっと自分が働きに出ないといけないから、もういい加減育てられないってことで、それで、おじいさんである、その、エーヒって呼ばれてるんですけど、アルムオンジュのところに来たんですよ。私はもう育てられないから知らないみたいな感じで、無理やり引き取らせたんですけど、最初そのオンジュっていうのは、本当に過去にね、自分の息子死んだりとか、いろいろあっても悲しい人生なんで、心を閉ざして、いつも気難しい顔をしてる感じだったんですけど、ハイジが来て、自分の孫の顔を見て、女の子だしね、元気だし、ちょっと明るくなったのか、その後だんだん打ち解けていくわけなんですよね。で、それでですよ、記念すべき山小屋に着いた第1日目、有名なシーンがあります。私銀玉でパロディシーンみたいなので一応知ってたんですけど、チーズを焼いて、パンに乗せてご馳走してくれるんですよ。で、それがすごいうまそうで、もうハイジ本編見たことない人でもきっと知ってると思うんですけど、で、それは原作にも登場します。で、ここでちょっと一つ問題があるんですね。チーズ、アニメでも原作でもですね、黄金色、金色なんですよね。だけど、私は実際にこれ読んで確認したんですけど、アルモンジはヤギしか飼ってないんですよね。小熊と白鳥っていう名前のヤギ飼ってて。ヤギでチーズ作ってて、それを村を通り過ぎて、下の谷まで行って、その谷で売って、それで生計立ててるんですね。で、何が言いたいかっていうと、ヤギのチーズって白いんですよ。見たことある人わかるかもしれないんですけど。一応説明すると、その牛乳にはベータカロテンが含まれてるんですね。なので、チーズにすると黄色っぽい感じの色になるんですけど。ヤギチーズはですね、その原材料となるヤギミルクにほとんど、確かヤギはベータカロテンを分解し、ビタミン A にする能力が牛よりも高いんだかなんだかね。なくなっちゃう含まれてないらしいんですね。なので、ヤギチーズは白いと。実際調べてみたら大体シェーブルとか全部白いですね。日本でスイスのチーズとして有名なラクレットってあれ牛乳のチーズなんですよね。で、だから牛飼いたちがラクレット食べてたら、それは別におかしくないとか自分たちで作ってるのを食べてるだけですから。だけど、アルモンジはヤギ2匹しか飼ってないんですよね。実際アニメでも焼いてるチーズ黄色いんですよ。で、私これ設定矛盾してんじゃねと思って調べてみたら、いくつかの可能性が出てきました。まず一つ目。ヤギのチーズでも、基本的には確かに白いんですけど、ウォッシュタイプのチーズですね。エポワスがありますけど、有名な臭いチーズですけど、ああいうその表面を塩水で洗ったりとかして熟成させると、ヤギのチーズでもオレンジ色から黄色みたいな色になるみたいです。そういうチーズである可能性が一つ。で、二つ目が、単純に村人との交易で買ってた。ヤギのチーズを売って別のチーズ買ってたっていう描写はないんですけど、パン買ってたっていうのに書いてあるんですけどね。ひょっとしたらラクレットとか買ってたのかもしれない。でももう一度原作を確認してみたんですけど、やっぱりアルモンジは基本的にヤギミルクでチーズを作ってる描写しかないですね。そこから考えると最初にハイジに出したチーズがラクレットである可能性は低いと思います。で、あともう一つこれも面白い話があって、英語で、例えばじゃがいもとか玉ねぎみたいな、そういうものがこんがり焼けたっていうのを表すのに、ゴールドブラウンって言い方するんですよね。金色プラス茶色に焦げたみたいな感じ。それドイツ語でも同じらしくって、要するにそのゴールドっていうのが、その原文でも金プラス黄色に焼けたチーズっていう言い方がされてるんですね。単純にだからゴールドっていうのはその比喩的な意味で使われてる可能性がなきにしもあらずなのではないかみたいな。言語によってその表現の仕方とか比喩の仕方とか違うので、習字に引っ張られてただそうやって言ってる可能性もあるみたいな。果たしてそのチーズが本当は何だったのかっていうのが、ちょっと微妙な感じになるっていうのが面白い体験でした。